はいどうも皆さんこんにちは、ピヨチキチャンネルプヌシのピヨタです。さあ今回もスプラトゥーン3マッチやっていきたいと思います。今回使っていく武器はこちらです。ででーん、ソイチューバーとなります。こちらトーピードマルチミサイルを持っている、チャージャーの武器となります。まあチャージャーの中でも特徴がある武器ではありますが、まずは今回のギアですが、インコ率アップサブとイカ速2つですということで、ルール的にはガチ歩行やっていきたいと思います。それではスタート。サクサクと進んでいく感じですが、その前にソイチューバーの特徴紹介。ソイチューバーなんですが、チャージキープが異常に長いという、こんなね、じゃん、まだあるよ。で、全武器の中で唯一っていうか、まあチャージャーの中で唯一か、チャージャーの中で唯一、煽りをチャージキープをしたまま敵を煽ることができる合法的に敵を煽りながら、攻撃をためながら煽ることができる武器ということでね、一部の会話に人気ですそんな紹介でよかったのか。怒られそうだね、ソイチューバー扱いの方に怒られそうだね。さあということでやっていきましょう。お相手はハイドラント N ザップの85、 N ザップの85で、あー待って、何かが、私こういうのをやりたいんじゃなくて、あーなんか連射痕が、助けてやべえ、連射痕がバグったせいでひどいことになってる。あ、収まってねえな、これ収まった。いや死ぬかと思いましたね。いや実際なんで死ななかった。あー死んだわ。本当はね、これをそのね、長押しをチャージするボタンをうまく使うことによってね、実はなんですが、 OK、 実はそれをやることによって振動、コントローラーの振動をオフにできるっていうボタンがあってそれをやるときについでにボタンを押しちゃったせいで、ついでにボタンを押してしもうたせい、待って、なんでホコまだそこいんの、おかしくね。さすがにこれはちょっと NG が過ぎるぜ。おナイス。うまい、ナイス。あそこのハイドラとりあえずずらすわ。あーくっそ、ただ取れたのはありがたい。やられないでくれよ。ナイスナイスナイス。ハイドラに対抗する丸みさがあるのはいいが、どうくる、なんだって、ローラーでこう、やべえ、そっち行ってる、もしかして。それは予想外。けっ、もしかして打ち合ってる、そこ。あ、打ち合ってんな、いるね人、マジで言ってんの。くっそ、なんで人来ねえんだ、逆に。絶対来るべき案件だろここ向こうで対面してたっつっても普通に3デスぐらいしてるんだから来れたはずなんだけどな。まあいいでしょう、よくはねえか。ほらよハイドラ、これでも食ってろ。サブ効率はついてますので、なんかハイドラばっか見てたらこうなるか。ハイドラに対してね、こういう風に圧かけられるのは強みなんだけどね。まずは攻撃をやるためにためます。この状態で移動します。一
カロールとかも結構普通に使いまくっても移動ができます。ああ下手くそー、マジかよ、狩られてんじゃん。あ違う、よかった打ち抜けて。はーい、どらこっち、逃げた先にハンターみたいな感じじゃー。チェッ、さあ途中まですげえ調子よかったのに、この状況で取られんのか。飛ぶか、ここは飛んだ方がいい。あ、いい位置いてくれたね、助かるぜ。うまっ、よし、とりあえずあとちょっと持ってくだけ、ちょっとだけよ。2カウント持ってけ、2カウント。あ、まだ関門突破しなかったのね、それはすまねえ。ナイス、なあ、取れ、通った、味方すごい。後ろに入ってくれた方がすげえナイス、裏取りうまかったですね。ナイス裏取り。まあでも下手くそな動きはしてないと言いたいとこだけど、まあところどころ下手だった。おー、ギャソバンプいいね。さあ6キル9です、202さ、まあ勝てたからいいでしょう。勝てれば全てが正義となるのだよ、ははは。さあパブロの方がすげえいい動きを後半してくれていた。他のねところもナイスって感じの動きをしてくれてますね。特にねエナスタを巻いてくれるのが助かったっていうことはあるのでね、エナスタ、ああいい方たちだったから連戦したかったな。まあそこはしょうがない、スプラトゥーンのね公式が、スプラトゥーンの公式がこんなうまい思いをさせてたまるかと、そういうことであろうよ。ちなみに、チャージキープが長い代わりにちょっとねスプラチャージャーよりも射程が短いくらいの射程になってます。なのでね本当に微妙に欲しいところに手が届かないぐらいの射程してることあるので、はい、本当にね5秒くらいはできるからがっつり前詰めましょう。ある意味チャージキープの練習にはちょうどいいかもしれないね。福島を照らすパパビーフストロガノン。福島を照らすガノン、ガノン違うわ、違う、なんか名前混じった、なんて名前だっけ。ビーフストロガノンの方と名前混じった、福島を照らすガノンは薬剤のはずなのに。お、ナイス、お相手はヒッセン、よいしょ、あ、いいね、助かる。あ、外し、あーやったね、くっ、チャージキープ中に回復しねってのが問題だよな。くっ、くそ、あーやべえ、ジェットスイーパー以外やられた。あーうまい、あ、福島を照らすパパだったか、よかったよかったよかった、光を照らすのはパパだったんだね。ノーノー、下手くそ、うまい、いやもう普通に回復しよう、チャージキープばっかやってるとマジで今枯渇するから。あー数少ないねここ3、あーくそ、焦って2人しかロックオンできてない。多分こっちヒッセンあたり来ると思うんだが、いたね今、
危ないね。おれお、あ戻った。うまい。うーん、イカ速があるんだよ。バム、あぶねえ、イカ速有能。あめちゃくちゃ頑張って逃げてんな。それは引いてないな。くっそ、インクが枯渇してる状態でなんとか一人落としたら、そんな理不尽な、いや理不尽ではないか、そんな。うまーい、おお、関門に置く。逃げますか。ほいっと。スプラッシュ？余波当たっちゃうか。今のだったら隠れてればなんとかワンチャンって思ったけど、ダメかい。さあ関門に刺せたのはでかいぞ。ほい、ここトーピードで行きましょう。ここ持ち1人残ってるなら絶対トーピードの方がいい。やられた。あーナイスー、トーピード強え。いやでもね、実際ホコ持ちに対し1体だけだったらね、絶対トピがいい。くそ、あっ必戦か。え違う、ガチホコショット。嘘だー嘘だー。これ取られるか。当たったと思ったのに、これ裏いる。あくそ、見てなかった。あ見てなかった。マジかよ。こんなの僕一人じゃどうにもなんねえこれ。うわあ、なんでその角度か。いや無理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 、これは無理。ノックアウトされないって耐えたことを、これは褒めるべき案件だよ。めちゃくちゃすごいくらい押し込まれましたね。ノックアウトされてないの本当褒めるべきレベルだよ。いやあそこから一気にまくられましたね。てか僕ほぼほぼメイン当たってないぞ今回。まあいつもか、言うほどメインを当てる人じゃないからな。チャージャーでなんか狙ったら当たったっていう派の人だから。派の人じゃねえな、それくらいのエイムしかないから。勝手に変な派閥を作らないでもらいたい。あーでも完全僕先般かましてんじゃん。丸美さんも1回しか打ててないし、いやーこれは申し訳ねえですな。しょうがねえ、武器の練習だからって言いたいとこだけど、だったらまあこのねバンカラのガチマに潜ってくんなという話ではある。実戦形式で楽しみたいじゃん。メインインク効率つけてもいいかもな。結構チャージキープの関係上すぐチャージをしちゃうから、インク回復する隙が作りづらい気がするな。まあでもトーピードポーイってしたいからサブ効率、イカ速をどう1個変えてもいいかぐらいか。いやーどうでしょう、そこは人によるな。
佐藤正雄。それ正雄くんの本名じゃね。佐藤正雄だっけあれ。よいしょ。さあお相手はバレルスピナー、ボールドマーカー、若葉シューター、スプラシューターコラボ。えい、なんかすげえ綺麗に、ぶね、マジか、怖っ。ああ、うまい、ここ打ちまーす。オッケー、これはさすがに無理か。トピッ、おっ、何に落とされた。いきます、タクダーン、壁塗ります、ヘイ。あれ狙えねえ。それは読める。あんな分かりやすくマーカーかかってる状態で来られたら私でも分かるわ。おナイス。ただ一人だけかかってねえぞ。おあーね、おっと、ここ塗られてんね。うおー、マサオくん耐えた。マサオくん、マサオくんが耐えてる。さあうまい、ぽーい、ダメか、ぽーい。逃げた先にハンターをやりたい。逃げた先にハンター、ピンクの回復がザーコザーコのザーコよ。ピンクを回復しながらどっち来るかな。オッケー、ジャンプナイス、グッ、ナイス、うまい、ほっ。とりあえずこれで一人でいいから削る。うまい、ゴールドかな、あの速さ的に。とりあえずワンチャンしといて、どうしよう、どうしよう、バレスピ、くー、バレスピか。うまく防いでるけどそっちね。あー、これは刺されるかな。はーい、なんか刺してるけど、うまい、ダメだー、あの大事な場面で当てらんないのが僕クオリティ。コピードとかを貯めて投げた方が良かったかな。コピ、ちょっと着弾。さあナイス、逃げ逃げ、ナイス、逃げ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 。いやー、途中まですげー調子良かったのにさ、途端にこれだよ。向こうが防衛モードに入ったら強いぞ。ボムコロできる2人いるし。
爆弾が押せ。ドゥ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 って。いやー、そこ止められてればなー。途中まですげーいい防衛見せてたのに。ダメですね。さあ、第4試合行きましょうか。10キル4です。まあでもスコア自体は悪かはないな。スコアだけ見れば悪くはない。さあラスト行きたい。さあどうなる。ああ、人が減っていく。ほっ、全員いなくなった。そして私もいなくなるんだろうな。そして誰もいなくなった。うおも、待って、なんで射撃場でこんな重たくなるの。おかしいよな。重たかった。おえ、ああ、そんな時間、本当だ、そんな時間じゃん。見てなかった時間。え、次のルール何？残り1試合だけ別ルールになるんだけど。何次のルール？マジで見てなかったから。そして誰もいなくなるって本当じゃん。僕もいなくなったわ。さあ、私もいなくなりました。ガチエリアです。エリアでこいつ持ってくの？言うほどだぞ。弱くはねえけど強くもねえぞ。うん、弱くはねえけど強くもねえな。ほっ、お、爆速マッチング、早かったね。さあラスト行きましょう。ガチエリアです。プレイヤーそんな一定数いるけど絶対初心者ではねえんだよな。さあお相手はリッター 4K シャープマーカーネオゴッツガロンスプラッシュってコラボ。さあリッターはどうせあの高台に1ドルだろ。ほーらよ、ほら案の定。マジでフラッシュボム？マジか、リッターに撃ち抜かれたもんだと思ってた。裏取りされてない？あー、塗り取られたね。危なすぎる。うわー向こうの方が安定するよね、そりゃ。向こうの方が射程長いから、このステージ上だったら安定するよ絶対。うーむ、お、あ、リッターを落とした。あとはやってくれ味方。オッケー、頑張って落としたその一手を頑張って耐えてくれ。危ねえ、怖すぎるだろ。あー、うえー、誰もいねえ。そこに私はいませんたらいないんだよ。わもうこのまま4人全員入ってるなら丸みさで襲撃 OK。 そりゃ4人全員入ってる地形でやるんだったら狙うわな。戻ります。さよならバイバイ。マサラタウンとかにもさよならバイバイ。あ、ナイスナイスナイス。
リッターの目を一度でいいこちらへ向けろ。ギャー、全部側面、うまい。あ、でも当たってはいたんだね、よかった。あー、丸みたためたいね。あんまりそれためように動くのはよくはないんだが、ここ打開できる一手としては強い。ここ、クーラー板前湯飲みマッスルアタック、おい。オッケー、こら、うわうわ、そっち、リッターを絶対なんとかすべきだって。絶対どかすべきはリッターだって。いるんか。お、なんか当たった。ないか。ケルビンだから回転率は良くねえよな、ナイス玉の。狙われてるよっていう実感を分かせてもらおう。厄介。ロールができないタイミングで刺された。綺麗に移動させられましたね、2発で。最初のドアッシュ、やべえ。はめる。あー、時間的に厳しいか。え、取られんの、丸ナイス玉を使ってても。いやー、前線行った方が良かったか。ただ多分リッターとかが構えてる状況だと丸ミサ打った方がいいと思ったんだよな。わかんない、そこはさ、そこは状況判断の感じだけど、下の段に降りたら降りたで絶対に何かしらがいそうだしな。ただ弱い、今回はめちゃくちゃ弱い。リッターに打ち負けまくった。あー、ブエハ。さーて、こんな感じとなりました。最初の一戦が調子良かったっていうか、味方が強かったんですね。4戦やって、スコア的には、スコア的には1勝3敗です。惨敗ですね、もう。はあ、やられましたよ。ということで、今回はここまでといたしましょう。ここまでのご視聴ありがとうございました。エイムが良くなってきたという実感はちょっとあるんですが、それでもやっぱまだまだ悪いですね。良くなってきたっていうのは、もともとが悪すぎたってだけで、なんか不良が善人になった不良みたいな感じだよ。なんか元が悪すぎてよく見えるって感じ。そんな感じです。例えが悪すぎる。ということで、ここまでのご視聴ありがとうございました。じゃあねー。